昨日人を殺したんだ。君はそう言っていた。梅雨と傷ぶ濡れのまんま部屋の前で泣いていた。夏が始まったばかりというのに君はひどく震えていた。そんな話で始まるあの夏の日の記憶だ。殺したのは隣の席のいつもいじめてくるあいつ。もう嫌になって肩を突き飛ばして打ちどころが悪かったんだ。もうここにはいられないと思うし、どっか遠いとこで死んでくるよ。そんな君に僕は言った。それじゃ僕も連れてって。財布を持ってナイフを持って、携帯ゲームもカバンに詰めて、いらないものは全部壊していこう。あの写真もあの日記も今となっちゃもういらないさ。人殺したダメ人間の君と僕のデビル。そして僕らは逃げ出した。この狭い狭いこの世界から、家族も暮らすも得ずるも何もかも全部捨てて君と二人で、僕ら誰にも愛されたことなどなかったんだ。そんな嫌な共通点で僕らは簡単に信じ合ってきた。君の手を握った時かすかな震えもすでになくなっていて、誰にも縛られないで二人線路の上を歩いた。金を盗んで二人で逃げてどこにも行ける気がしたんだ。今さら怖いもの僕らにはなかったんだ。期待の汗も落ちた眼鏡も今となっちゃどうでもいいさ。あぶれ物の小さな逃避行の旅だ。いつか夢見て優しくて誰にも好かれる主人公なら、汚くなった僕たちも見捨てずにちゃんと救ってくれるのかな。気づけば僕は捕まって、君がどこにも見つからなくって、君だけがどこにもいなくって、そして時は過ぎていった。ただ